俺の看板 AWM。はい、どうも、スコリです。今回はですね、アップデート来ましたんで、いろいろまとめていこうかなと、いうふうに思います。それでやっていく。はい、というわけでやっていくわけなんですけれど、まあ、いろいろね、見ていこうかなと、いうふうに思います。まずね、いろいろアップデート見ていく前に、今、バグってますね。はい。バグの方来ていて、例えばその、いいね欄とか、フォローの数とか、あとは、その、コメントの方が全部ね、消されていたりとか、まあ、この主語のね、贈り物値の、まあ、値とかも全部ね、マイナスになってるっていう。マイナス12万になってる。マイナス12万やばいだろ。こちらってマイナス7913万ですね。やばすぎる、これマジで。で、主語自体もね、これ消されてますね。全、消されてます。やばいでしょ。ここ。全部消してるの。人によってはその栄光将軍になったって人もいらっしゃいましたね。マジギャグなんだよな。バグりすぎっていう。ね。このバグがちょっとやばいぞ。ね。ややこしいバグだと思うわ。で、あとイベントの方ですね。新しく始まってますね。まあ、いろいろ紹介 PC の方でしたやつとは別に。まあ、パンダの新しくね、もらえるイベントの方が来ているというふうになってますね。まあ、この中から一つ選んだやつを、まあ、体験ゲットして、そしてま、ミッションの方をこなしていったら、最終的に永久が手に入るっていうイベント。まあ、毎日のミッションと、週のミッションがありますね。これ週で400でしょ。で、必要なのは1600でしょ。毎日もらえるそのポイントの方は20って考えると、まあ大体その単純計算、週に、まあ540ポイントが、手に入るっていう風になってるんで、これまあ、1本手に入るのに、大体その3週間ないぐらいかかるわけじゃないですか。そう考えたらさ、これあれじゃない ?3 本全部ゲットするのは無理じゃね?だって、1ヶ月しかないもんね。だいたいまあその4週間、5週間ないぐらいかな。しかないんで、これ3本全部ゲットできない可能性あるね。まあただその、毎日来るデイリーミッションの内容がこれ変わって、もらえるポイントとかも変わってくる可能性はあるんで、まあ一概にはそうは言い切れないんですけれど、3本全部ゲットできるとしても、まあトントンになる可能性はあるね。だいぶそのギリギリでゲットすることになる可能性はあると思いますね。はい。で、イベント他のやつはまだ来てない感じですね。結構ね、19回しとか20回しのイベント多いんですよね、今回。まあ、結婚式イベントとかもまだ始まらないっていう風になってますね。まあ、ガチャの方とかに関しても、まあ、明日開始とかのやつだったりとか、まあ、今後開始するやつが多いんで、まあ、新しいガチャの実装ってのはまだされてないですね。はい。とりあえずまあ明日ガチャ一つエッジガチャの方が実装されますんで、まあ、それを楽しみにしておきましょう。まあ、あとショップの方ですね。はい。ショップの方に、まあ、新しくですね、チップショップ、まあ、銃の方を追加されてますね。パンダの方とか、まあ、金付けの方が追加されております。はい。これいいっすね。まあ、パンダは別に俺、今すぐ必要ではないんで、とりあえずまあ、金付けをね、交換しましょうかね。ね。まあ、多分1枚だけでも思いますけれど、交換していきます。いや、うまいね、普通に。金付け無料でもらえるのはね、いいと思います。1枚までですけれど。いや、最高っすわ。いや、ブルーチップ俺無限にあるからさ、しばらくはうまいね。あ、で、一応パンダの方に関しては、説明の方に、これ4番、選択されなかったパンダ金銃は、後続のイベントで配布されますってなってますんで、まあ、一応そのゲットできなかった場合っていうのも、後でその違うイベントの方で、またゲットできるっていう風になってるみたいですね。まあ、ここで頑張る必要はあんまないってわけか。じゃあ。まあ、あと電動の交換の方、追加がされてますね。はい。まあ、エクストラ電動のピース1個を、まあ、普通の電動ピース1個に変換できるってやつと、あと普通の電動ピースの方、1個を、まあ、5回だけ副チケットを3枚と交換できるっていう、これでかいっすよね。今までその2枚まで、カブセでしか交換できませんでしたが、3枚ね、ここでチケット作れるのはめちゃくちゃ大きいかなと思いますね。これうまいよね、普通に。今あれっすね、こういうこと、落ちましたね。緊急メンテナンス入りました。プロフィールのリストが全部リセットされとったのが重大なバグみたいですね。まあ、これ何年ぶりかな、緊急メンテナンスでサーバー落とすの。結構ぶりやと思うんすよ。はい。増殖以来かな。OK です。コメント終わって入れるようになって。まあ、プロフィール系とか全部ね、元に戻りましたが、さっき自分金付け交換したっしょ。それが、これ再び交換できるようになってるんですよね。これめっちゃ久々なこれロールバック来ましたね。超久々やない、マジで。ロールバックするの。こういう行動が。いつぶりマジで。5年ぶりとかやろ。昔あったダイヤを無限増殖できるバグの時かな。それ以来だと思う。うん。の、ロールバックっすね。いや、めっちゃ久々にこれロールバックした。ありえんぐらい久々やろ。マジで5年ぶりとかやと思う。いやー、久々に見ましたね。こういうことのロールバック。直せんかったんでしょうね。まあ、直すぐらいだったら、ロールバックでいいだろうっていう。別に今日その実装のガチャがあるわけでもなかったしね。いや、今日ガチャ実装だったら、これマジで暴動起きとったよね。じゃない?今日ガチャ実装だったらマジで暴動だったね。よかったね。ガチャ実装してなくて。不幸中の幸いだよね。実装しとったらもう終わっとったもん。ロールバックで。まあ、ロールバックでした。まさかのって感じやね。やっぱ指導者のミッションさ、ちょっと手こ入れするってなってましたけれど、必要なこの指導者の回数ってのが減ってますね。一部ミッションはこれだいぶクリアしやすい感じになってます。変わってますね、ここら辺。だいぶこれ楽じゃない?ね。新規復帰プレイヤーと50回との活躍やったら、まあワンチャンいけなくもなさそうな感じの膨大やからね。
まあ、メンテ入ってた件に関してなんですが、補填するみたいですね。はい。まあ、コラボガチャ、今回の二次三次のやつ、二つ配るみたいです。いや、二次三次もらえるのは嬉しいけど、まあ、偽物もできそうなんでいいですけれど、二次三次の配布、金額率低いんだよな。うん、それがちょっとなんか、微妙やなっていうふうに思いますが、一応するそうです。あと、今、団体、お子式の方追加されましたが、まあ、お子の方、サングリップついてるみたいですね。サングリップついに団体開放するんだ、と思って。やばいよね。うん。まあ、普通にその購入することは今までできなかったんで、結構でかいのかなと思います。はい、ということで今回も皆さんの疑問や質問に答えしていこうかなというふうに思います。で、まずこちらですね。補填ガシャ2個と。2個はね、少ないよね。二次三次のさ、コラボレーションのさ、配布ガシャってあんま金額率高くないんだよな。金額出ましたってこれそんなに見ないんで。いや、本当に金額入ってるのかなとは思いつつ、そんなに出ないっす。はい、なんで、2個配ったところでねってのは、マジで思うな。で、次ですね。パンダ武器、わざわざ精鋭とか電動の交換でゲットしたのに、チップで交換はきついと。まあね、昔はね、バトルパスに入っとった金銃なんで、しゃーなくはあるよね。うん、そこら辺。まあ一応精鋭とか使ってね、交換したって人も多いですけれど、元がバトルパスやから、500個同盟が安く扱ってしまうっていうのは、仕方ない側面っていうのは強いと思うよ。正直な話ね。うん。まあ、おこのパンダに関してもね、まあ、その元々ガチャのスキンなんですけれど、最近は集結の配布とかにも入っている金銃だったんで、あと、その、昔あった限定金券の交換とかね、まあ、無料でも手に入った銃やからね、まあ、これで緩和で使ってくるってのは、やっぱ、しゃあないっちゃしゃあないかなっていう予想はすべきやったかもしれないですね、それを。まあ、ゲームってのはね、昔あった課金装備っていうのは、課金アイテムっていうのは、いつかはその緩和されてしまうもんですよ。入手方法が簡単になったりとか、まあ、物によっては配布になってしまうとか、まあ、それはね、どんなゲームでもある。うん、まあ、その、こういうスマートフォンゲームとかアイテム課金のゲームじゃなくてもよくあることなんで、例えば遊戯王カードとかでも昔強かったカード弱くなったりとか、まあ、入手手段がめちゃくちゃ簡単になったりとか、まあ、物によってはね、そのイベント配布のスターターデッキでまあもらえたりとかすることもありますよ。かつての強かった高かったカードっていうのがね、うん、まあ、そういうもんです。時間が経てばそのゲームっていうのはパワーバランスインフレしていきます。インフレする中で昔のものってのは価値が下がって扱いも言ったらあれですけれど悪くなっていくっていう、これはねもうよくあること、ゲームのそのテンプレートの流れなんで、まあ、そこら辺をね、把握されていろんなアイテムっていうのはゲットした方がいいと思います。自分が本当に欲しいものにだけ課金の方をしていって、まあ、それがもしも緩和されて嫌とか、緩和されてめっちゃ損じゃんっていう風に感じるんだったら、俺はまあ正直最初からそこにお金を使わない方がいいと思いますから。無駄やもんね。いつか緩和されるって分かっているのに、緩和されたら損だっていう風に感じるんだったら、最初からその損が生まれない形でやればいいだけの話やからですね。緩和される配布はいつか来る。これは大前提でゲームはプレイした方がいいと思います。で、次ですね。メンテ前にやってたコラボ OS 消えていると、まあ、ロールバックされましたからね。ただそのガチャ結果がリセットされた場合っていうのは、問い合わせすることによって補填される場合あるんで、してみるといいと思いますよ。前ね、何件か見たかな、うん、そんななんかそもそも、それで問い合わせした人ってのがいないんであれなんですが、何件かはその問い合わせして、その結果その戻ってきたケースってのはありますから、やってみるといいと思います。